請佢咧企喺中間呢度咧，幫大家影下相先。では右から左の順番で写真撮っていきたいと思います。まず右の方を見てください。右の方です。係啦，我哋最後有請左手邊嘅鏡頭準備，左手邊嘅鏡頭準備。最後係左の方お願いします。大家想唔想子航小姐行出啲俾大家影個相嘅話咧，就要叫啲歡呼聲嚟聽下先得嘅喎。皆さん、指導さんがもう少し前に立ってほしいと思いますか？聞かせてください。大家嗌嚟聽下好唔好？屌你保安隻手收開啦，咁呢度咧，我哋只會有30秒左右嘅時間㗎。このステージの制限時間は30秒となります。30秒で。我哋食啦。こっち。哇！又賺咗個啦〜